はい、ちょっとね、今から父親の10年前ぐらいのパソコンをちょっと分解したいなと、ちょっと遊び勝手に遊び半分ちょっとこいつを分解してみたいなというふうに思います。どうやねんろな、10年前のパソコンどんな感じやの。ちょっとなんか暇なんで分解します。Sweet